今日は唐津焼の技法の一つである象眼を紹介します。これは白化粧土です。象眼とは白化粧土を塗り込み模様を浮き立たせる技法ですが、模様を浮き立たせる方法には3つあり、私はカンナ象眼、ゴムベラ象眼、スポンジ象眼と呼んでいます。これらの筆や平刷毛を使い白化粧土を施します。後ほどお見せしますが、模様の種類によって筆の大きさを使い分けています。白化粧土の濃度についてですが、3種類ある象眼技法に合わせて濃度を変えています。今回はカンナ象眼に合った濃度にしています。濃度が薄すぎると乾燥中に垂れてきますし、焼き上がりの発色が悪くなります。逆に濃度が濃すぎると模様の凹凸に塗り込みにくくなります。程よい濃度は化粧土がボールの縁から垂れ落ちるスピードで見ています。生乾きの器に白化粧土を塗り込みます。筆に多くの化粧土をつけて塗り込もうとすると、小さな模様に化粧土が入り込みにくいので、少しずつ塗り込みます。今回は中くらいの大きさの平刷毛を使います。上下左右に刷毛を動かし、塗り残しがないようにムラなく丁寧に塗り重ねます。器の生地は必ず湿っている状態にしています。器の乾燥時は急激な乾燥にしないようにビニールをかぶせてゆっくりと乾燥させています。塗り終わったら天候と気温によりますが、24時間ほど乾燥させます。削り作業に入ります。カンナを使って少しずつ削ります。削りすぎて模様まで消えてしまわないように白化粧土の部分だけ削ります。作品の形状によってカンナを使い分けます。この作品では右側のカンナを使います。このカンナは傘の骨を金槌で叩いて作っています。カンナは器のカーブに合うように曲げて使っています。カンナ象眼の利点は他の手法よりも模様をはっきり浮き立たせることができます。欠点は模様を削りすぎてしまうことと削りに時間がかかってしまうことです。同じ器を何個も仕上げなければいけないときにはとても時間がかかります。そんな時は今後紹介するゴムベラ象眼、スポンジ象眼の技法を使います。次はトンボの文様の花入れに施します。
模様が小さいので小さい筆を使います。丁寧に化粧土を塗り込みます。すべての模様に対して同じように塗り込みます。この作品の印花の凹凸は深いので2回塗り重ねています。唐津焼の象眼の技法は古く朝鮮半島から日本に伝わりました。私の住んでいる佐賀県武雄市でも400年ほど前にこの技法が伝わり、以降現代に受け継がれています。模様を一つずつ削ります。トンボの目の部分が小さいので削り取らないように慎重に削ります。この作品で使うカンナは左側のカンナです。このカンナは帯鉄という素材で作っています。カンナの作り方は別の動画で紹介していますので、そちらもご覧ください。球体の器を部分的に削る際は、このような刃渡りの小さいカンナの方が細やかな作業に適しています。これで完成です。次回はゴムベラ象眼、スポンジ象眼の技法を紹介します。ご視聴ありがとうございました。